ジギオラ・チンクエッティはイタリアのカンツオーネ歌手。イタリアのベローナ出身。1964年の夢見る思いや1966年の愛は限りなくなどで知られる。1964年にサンレモ音楽祭というロビジョンソングコンテストで優勝し、1966年にサンレモ音楽祭で再び優勝した。チンクエティは 1963年のカストロカーロ、新人コンテストで優勝。1964年、16歳の時に、サンレモ音楽祭で、夢見る思いを歌い優勝。ユーロビジョンソングコンテスト1964に、同じ曲で臨み、イタリアからの出場者としては、初の優勝を果たしたことにより一躍有名となった。また、ユーロビジョンソングコンテスト勝者としては初めて。 UK トップ75にチャートインした。1966年には、愛は、限りなくが、世界的ヒット。当時、カンツオネブームの日本では、ボビーソロと共に、本国イタリアをしのぐ人気となり、日本語の録音も残している。また、伊藤ゆかり、広田美恵子などの日本人歌手が彼女の曲を、カバーしている。1979年に結婚。 翌年二人の男の子の育児に専念するため引退してローマに転居した。その後、1989年のサンレモ音楽祭に出場を契機に完全に復帰。1990年にはデビュー25周年ツアーを欧州で行った。1991年復帰後発のアルバムタチントルノを発売。以後も1993年に来日コンサート。 開催、1995年、ジョーバネ・ベッキオ・クオーレでのサンレモ出場など、積極的に活動した。2017年11月に、24年ぶりとなる、来日公演を行った。チンクエッティは何度もサンレモ音楽祭に参加している。このコンテストは、ユーロビジョンソングコンテストの発想のもとともなっている。 1970年4月大阪フェスティバルホール1993年6月10から23日五反田友宝簡易保健ホール中野サンプラザ他ありがとうございます